私は、虚空の果てを見つめている。座標さえ分かっていれば、人は星々の中で迷うことはない。あの小さな星の光がなかったら、私は遥か昔に消え去っていただろう。旅の中で、 新たに生まれた星の温かさを感じることもある。学者は失敗を恐れない。父のように。数え切れないほどの世界を旅してきたが、学者の城を忘れたことはない。家は、空に浮かぶ星よりも遠く感じられる。始めから終わりまで揺るがないもの。それを原点という。 また一目会うために、千の涙を流すだろう。魂が散り散りになろうとも、心はいつも変わらない。この絶望的な願いが、私の中に唯一残されているものなのだろうか。虚空の孤独と寒さには、塔に慣れてしまった。 母さんがかつて、明るい星になれと言っていたぞふっ。反抗期か。成功に作られているな。新たな尺度が取り入れられている。忘れろ気づく お前は道を見失ったのだ。私は星でさえも落とす。勝てなくても無理はない。長い夜、長い道のり。一歩一歩に代償が伴う。痛みはいずれ終わる。ただ死んだだけだ。 いなれ,れる救いようのない無知だ退却は無意味だ空間を切り開く座標を固定した <laughs> 痛みが悟りをもたらすはかえっ 偶然による誤差だったのだろうか。